車到着です。気をつけてください。ドアが閉まります。ご注意ください。7番線ドアが閉まります。8番線の列車は13分頃車庫へ入ります。8番線の列車は13分頃車庫に入ります。本日も JR 東日本をご利用くださいまして